女様。おげん殿。遅くなりました。我らが人目を忍んで会うは今日限りじゃ。はい、次に二人で会えるのは伊賀と甲賀両一族が長き祝宴より放たれた後。そう遠い話ではない。甲賀の隠居はわしの味方じゃ。服部半蔵様も両家の和睦を願うてくれておる。仲立ちを頼めば労を厭わずご尽力いただけるに違いない。はい、男女様。しばしの別れじゃ、おげん殿。日が暮れてはまずい。急がれよ。おげん殿、どうなされた？なるでしょうか。なんと。私たちが生きているうちに和睦はなるのでしょうか。何を弱気なことを。お互い身内の者と根気よく語り合うてゆくのじゃ。頃合いを見て双方の衆を引き合わせ、いつか我らのことも。おげん殿、力を尽くします。お慕いしております。わしもじゃ、おげん。初めて私のことをおげんと。この身清めてまいりました。あれは妻隠れの里。襲うのだ。織田か。長老殿はいずこじゃ。おげん。おげん。肩をかすめただけにございます。おじじ。我らが駆けつけた時にはすでに。甲賀男女、なぜそなたがここに。そうであったか。このままでは伊賀は全滅じゃ。生き残った者たちと落ち延びよう。おげん、おげん、耐えるのじゃ。信長にはいずれ鉄槌が下ろう。かような理不尽、およそ人の所領ではない。男女様は甲賀へ。いつか必ず会いに参ります。いや。
そなたを安全な場所まで。それより傷の手当てを。サキータ何やつ。彼女ヒコさん。これはホーガの技物。壇上様レンブか。なぜ先んじて唾がくれ。その話は後だ。なぜイガモノを狙う。これはいいなこと。この後期にイガオ殲滅戦とのご隠居の命にござる。何さして難儀なことではござらん。織田の夫人は万全。我らはその感激より逃走を図るイガムシを退治するのみ。許さん。棟梁はこのわしと。この儀に関しては壇上様のご意向くむに及ばずとのお達し。ありえねえ。壇上様は我らは私をたばかられたのですか。オゲン何を言うのじゃ。待て、これは何かの。オゲン、オゲン、オゲン。傷を肩などと申して急所のそばではないか。おげん、傷を見せるのじゃ。おげん。所詮星が血の丘か。死に揃らえ甲賀誕生。ところでお現場、お主、甲賀万事谷十人衆をよくは知るまい。お前様こそ伊賀の唾隠れ十人衆をよくは知るまいが。十人九人であろうが油断したね。あの夜叉丸とかいう小僧もまだまだじゃな。忍びと生まれた定めじゃ、おげん。おげん。
なりました。おぼろ殿。源之助様。甲賀と伊賀、その天地に安寧の風通う明日、信じて継がうはうららかなる二つの心、つつましき仰せの夜空に血風の狼したる悲観が舞う。次回、バジリスク甲賀忍法帳、帯同二番。